どうもー、ニコです。よろしくお願いします。はい、僕の両親はね、うん、そろそろいつ死んでもおかしくはない。スタートから暗いね。ご病気？いやいや、年齢的な。あー、天寿ね。おいくつ？60。気早くない？いや、でもそろそろね、葬式のスピーチの練習とかしとかないといけないんですよ。いや、まだ亡くなるとしてないと思うよ。一応ほら、長男だから。ちょっと何言うかわかんないです。じゃあちょっと葬式のスピーチの練習するから、うん、変なとこあったら教えて。わかった。皆様、本日はご参列いただき誠にありがとうございます。いいじゃん。こんなにたくさんの皆様に見送っていただき、私の両親も喜んでると思う。ちょっと待って、両方ん？両方同時なの？まずい、うん、事件かなって思っちゃう。どうしたらいい？いや、でもお父さんもお母さんも選ぶ方がいいじゃん。え、ちょっと待ってな。息子の俺に父親を殺すか母親を殺すか選べって、ひどくない？両方殺す方がひどいだろ。それはできねえ。なんでだよ。お前が決めろ。え、俺が決めんの？お前の両親どっちの葬式か俺が決めんの？いやいやいや、それは絶対俺が決めることじゃない。息子が決めることじゃない。え、じゃあ父親。死神。誰が死神だよ。気悪いよ。何日か前、私の父待て待て待て、なんで名義じゃ曖昧なんだよ。日付ちゃんと言えよ。お前正気か？はなあ、何、俺の父親が死んだ日を息子の俺に決めろっつってんのか。頭おかしい。なんで俺が頭おかしい。名義ぐらい普通に言えよ。言えない。なんでお前が決める。なんで俺が決めるんだよ。いいよ、息子の俺が決めることで。人思いに決めて。じゃあ来年の今日。早すぎる。こいつなんだよ。何お前は。2011年11月13日、私の父が亡くなっているところが発見されました。なんだなんだ発見されたって。変死体で見つかったのか。お前いよいよだな。何か。お前勝手に頭の中で俺の味腐らせたな。腐らせてんだよ。そんなこと思ってないよ。じゃあ発見されたって言い方がおかしいって言ってんだよ。じゃあ普通に見とる。お前正気か。なんだよ。息子の俺に父親が死ぬとこ見ろっつってんだぞ。受け取り方だな。じゃあいいよ、道端が何かで発見されました、これでいいな。お前俺の味がのたれ死ぬっつってんだ。これどうしたらいいの。なあ違うじゃん、どこでもいいんだよ。じゃあお前廃屋で見つかりました。廃屋っつったな。お前やっぱり頭の中で俺の味腐らせてたな。なんでそうなんだよ。廃屋で見つかるやつなんか絶対フランス人だろ。いや100%だぞ。お前ついに言ったな。違う違う、どうすんだ。分かった分かった、じゃあ俺が発見した、これでいいな。お前何廃屋のついてんだよ。いや俺廃屋聞きたくないんだよ。じゃあお前の言う通りに言ってたら廃屋ついちゃったんだ。死ぬ日お前が決めて、死ぬ場所お前が決めて、お前が第一発見者。お前同じやってんな。俺が殺したことになっちゃったよ。皆さんすいません。何が。手違いで葬儀に真犯人が参列して。じゃあ犯人じゃない、犯人じゃない。しかし以上をもちまして葬儀は終了です。献杯誰がやるんだよ。もういいよ。どうもありがとうございました。